浄水場、四、神の公園、五、天遊寺川分派、六、赤松、七、田伏瀬反射の跡、八、五国神社、遊泳場、九、木内田伏瀬川は、加瀬川から佐賀県佐賀市大和町二次で分岐し、佐賀市中心部に流れる川。流路延長は 9.5km。両岸に遊歩道や桜並木などの下半公園が、整備されている。江戸初期、 成富兵庫市ゲが、石井戸井を築いて、加瀬川本流からの水量を調整、佐賀城の堀までをつなぎ、城下の飲料水や近郊水田地帯の、灌溉用水を確保するとともに、佐賀平野の水害防止を図った。かつては、川上と佐賀城下を結ぶ、水運路として人や物資を運んだ。地下水を水源とする、浄水道の開設により、 大正から昭和前半までの一時期は、飲料水源ではなくなったが、現在は再び、佐賀市の浄水道の水源となっている。田伏瀬川は完全な人工河川ではなく、茂康の石井戸井畜造以前から元々あった川を、改修したものと考えられている。鎌倉時代の文書に、北村から田伏瀬に通ずる分水の記述があり、また、佐賀藩の資料にも、元気2年。 北村の遺跡不振云々の記述がある。石井戸井築造以前から灌漑用水や周雲に利用されていたが、洪水で遺跡が壊れるなどの理由で用水確保が困難であったと考えられる。そもそも、文派元の加瀬川は佐賀平野の代表的河川であって、セフリ山地の出口で扇状地を形成しているように、 洪水の度に流路を変え、佐賀平野に幾筋もの旧稼働を残したとされる。現在の佐賀市中心部には、田伏川に沿い南北に細長い自然堤防、その端に繋がって、佐賀城跡を中心に東西に長い尾高地が分布するが、佐賀平野の水戸土によれば、加瀬川の堆積させた土砂と、有明海の大きな潮積で、旧海岸沿いに堆積する泥とが重なった結果で、 あるという。田伏川本流は、石井戸井から市内を南下、市街地に入り、長崎本線の鉄橋付近で、天遊寺川を、分流、十軒堀川を越えて、五国神社前を通り、北三角付近で、佐賀城内に入る。佐賀城を囲む堀井は、川の下を潜り交差する。城内では、格や敷地に排水できるよう何度も曲がり、一部北に、 流れる区間を挟み、東堀を越え、武家地の水が絵を経て、市街地南東部で、八田港に合流する。なお、川の名前の由来となっている田伏せは、佐賀城下のかつての町人町で、天遊寺川が分岐するあたりにあり、現在は、佐賀下伏せ市から三丁目として、名が残っている。石井戸井の空中写真と説明石井戸井石井戸井の築造工事は、 祖道様書によると、佐賀城建設、城下町割の後、玄奈年間と、官営年間をまたぐ、いずれかの12年間にかけて行われた。工事には農民らが動員されたが、農反期を避ける配慮があったという。なお、石井戸井は、本来、石像の紐の本体だけを指すが、加瀬川、田伏川の当該施設に関しては、 施設全体も石井戸井と総称するのが慣例となっている。石井戸井の仕組み石井戸井は用水を取り入れる役割、しかも上流が加工岩質のためセンサの多い水から土砂を沈殿させて済んだ浄水のみを取り入れる必要があった。一方、滑水の時にも浄化へ一定量の水を確保する必要があった。さらに浄化町の洪水を防ぐ役割を持ちつつ、 洪水でも、施設自体が破損しにくく長持ちする工夫がなされている。これらは、江戸初期の日本としては最先端の技術により、実現されている。なお、その実績は、佐賀藩市南部長久志が200年を経て、重安の諸事業を調査しまとめた、推理士、祖同様諸長や、平成の復元工事に際しての発掘調査などにより、明らかになったものである。 セフリ山地の出口から流れ下ってきた加瀬川の水は、まず施設の手前で、広くなった稼働や、砂岩の荒川で流れを緩め、土砂を沈殿させる。ついで、象の花により川幅が一旦狭まり、水は川を横断する堰、大井出堰に一部せき止められる。砂岩には、バイパスのような形の水路があって、せき止められた水がここに流れ込む。 入り組んだ形の象の花、天狗の花の間をゆっくりと蛇行しながら、さらに土砂を振り落とされ、石井戸井の紐をくぐって、田布施川へと流れる。余水は次の二の井出関により、農業用水路の岸川作水に、さらに分岐、その余水は、加瀬川本流へと戻る。城内を流れる田布施川わずかに残る街道を待つ、赤松。 新青木橋上流五国神社の角、田伏瀬川と神社の楠の木、太鼓橋江戸時代、田伏瀬川の水利用で最優先されたのは、佐賀城内及び、佐賀城下町の生活用水の確保である。石井戸井では、万卓に常住する、藩主と糸井版の管理下で、地元住民から集められた七人の抱え男が、井出の開閉を行った。加瀬川には、 農村の水路につながる、井戸井が14ヶ所あったが、藩の取り決めにより、田伏瀬川が優先され、干ばつの時にはすべて取水する時もあったという。明治に入ると、水利組合の管理や軍、町村の協議に委ねられ、一井戸井でも、大井戸井普通水利組合が設立された。しかし、流域では下流になるほど、 取水条件が厳しく水争いもあったため、多くのヒモなどに番人を雇って配置したほか、堀を拡張して、貯水量を増やしたり、用水路の浚渫を徹底していた。また、飲み水にも利用する川を清潔に保ち、年々センサが堆積して、川底が浅くなり、溢れやすくなるのを防ぐため、毎年、水量が少なくなる春の2月から3月にかけて、 川缶と呼ばれる川ざらいを行った。作業は奉行所の指揮のもと、石井戸井を石止めと呼んだ。一度では完了しないために、3回に分け、各数日間をかけていった。川から水を引く、水路末端の村々では、人足の代わりに、妊プチンを収めることもあった。取った砂は、道路の補修に用いたり、各家庭で利用したりしていた。川缶は、 太平洋戦争前まで、さらに遅くとも、昭和30年頃までは行われており、当時の川沿いの春の風物詩だったという。川から引く水路の管理についても、反省時代、水路を埋めて、狭めたり、新しく分岐させることを制限していた。また、水質悪化を防ぐため、1886年、明治19年に、当時の佐賀市は条例を定め、 川や水路への人海投棄や遊泳を禁じ、また朝の汲み水を正常に保つため毎日午前10時までは洗浄を禁じて違反者は過料により罰せられた。1917年、佐賀市では地下水を水源とする浄水道が開設され、飲み水としての役割は次第に縮小していく。ところで、田伏川はかつて水運に利用されており、加瀬川の川上から 佐賀城下まで川船が行き交っていた。佐賀城天守の石垣築造の際には、大石百万か、小石三十万かを川上から船で運んだとの記録がある。また、堤防の内側、川床から続く砂地の川岸には、松の大木が生い茂り、松並木は、石井戸井から青木橋まで続いていた。日後の国学者、中島博士氏の、 助果実期には1854年、川上から田伏瀬まで船で下ったこと、川岸に松の生い茂っていたことが記されている。その少し前の1846年、鍋島直政が別荘として、神野のご茶屋を建て、川から引いた水を庭園に用いた。この地は、後の1923年に、鍋島家が市に寄付し、神野公園となる。 その際、地元青年団を中心とする市民により、堤防沿いに桜やカエデなどが植えられた。降落地となった、上野公園沿いを経由し、上中あるいは、五国神社から、川上の間を、昭和初期までは、屋形船が運航していた。一方、鮎やハヤなどの川魚釣りやニ取り、ホタルの干渉もでき、 特に春の川間の時期は子供たちが少なくなった水の淀みに潜む魚を取る光景が見られたほか、昭和30年頃までは、仙段橋の上流に、近隣の上野小学校や中学校の水泳場が設けられていた。見頃の桜並木探し田伏瀬一丁目の田伏川通り川沿いの遊歩道手に寺川を分派する大井で、分水口かつては、 白車聖書と歌われることもあった風景だが、昭和30年頃から松にいわゆる松食い虫が蔓延、台風の被害も重なって多くが枯死してしまった。現在に至っては、タ伏せの旅館、正月そばの松などごく少数が残るのみである。また1960年加瀬川上流に川上投手港が完成すると石井,井戸井に変わって、こちらが取水口となり、 大井で感染水路を通じてた伏せ川に水が導かれるようになった。取水先変更によって上流からセンサの流入がなくなったため川の環境は大きく変化。川床に足や藻が反もして泥の堆積が目立ち、貝やホタルが見られなくなった。一方、佐賀市の水道事業では水源とする地下水の規制強化や需要増加により水不足が深刻となり、 タフセ川下半の上野二浄水場を建設。1954年タフセ川からの取水を再開した。1965年には取水圏を7倍に拡大し、施設を増強。1970年までに地下水源を廃止して、全量をタフセ川の河川水源とした。その後、1993年からは、 筑後川を水源とする佐賀東部水道企業団からの分水を受けている。昭和47年度から始まった佐賀市の事業により、護岸工事が行われ、河畔公園が整備された。また上流部にも桜が植えられ、佐賀桜マラソンのコースになるなど、憩いの場となっている。また一度は遊泳場がなくなったが、1983年から、 五穀神社の東側に柿のみ、水遊び場が開設されるようになった。地元自治会、子供会、ライオンズクラブの共同運営で、事前にボランティアによる清掃活動を行い、7月中旬に川開きを行ってから8月中旬まで開放されている。数十年にわたり機能せず、土砂に渦漏れつつあった石井戸井は、 江戸初期の土木事業としての歴史的価値が見直されたことで1993年から発掘調査が行われ、石積みの積や水星を調査、記録にしかなかった荒籠の存在を確認するなどした。これをもとに石積みを積み直し、または一部埋め戻すなどして、保存の上、2005年までに復元され、再び田伏川の取水口として使用されるようになった。 また2006年には大井出関として疎水百線に選定されている。石井戸にて、加瀬川本流から分派した直後のすぐ下流で、加瀬川上流から川上投手港を経て分派した大井出幹線水路の五両分水港から灌溉用水の供給を受けている。また、佐賀市内の川の水質を改善するための 上化用水として、状況により佐賀道水を通じて、上原川や筑後川からの補給を受けている。中小様々な川や水路に分布しており、佐賀市街の多くの水路の水源となっている。以下は葉川と、主な水路で、の前は、井戸井の名前。合計21の井戸井がある。ありがとうございます。